なぜ救急車のサイレンはウーウーとピーポーピーポーの2種類なのか。ウーウーは波長が長く、壁や建物などの障害物を突き抜け、生きて腸まで届く乳酸菌よりも遠くまでしっかり届く。ピーポーピーポーは住宅街や交差点で近くにいる人に近づいていることを伝えている。次は、なぜガムを噛むと集中力が上がるのか。ガムを噛むことで脳への血流が増加し、脳が活性化する。また、単調な咀嚼運動がストレス軽減とリラックス効果を生み出すと言ってガムを噛んでると怒られる。